5歳の時に町田でサッカーを始め、約30年経った今、ここ FC 町田ゼルビアで現役生活を終えれることをとても幸せに思います。ねえ、どうして涙が溢れる、忘れないよずっと、出会えてよかったあなたに、また会う日まで僕らは永遠に